策とお察ししてしまいましたことをお伝えします。これ実際で実施してはい。今日も安全運転で行きましょう。お酒を飲んだら運転はやめましょう。急におかしい。なんか変な音がしてきた。変な音。
やばい、うわ、やばいこれ。火吹いてる、もしかして。怖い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 。待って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 。やばいこれ。やばいな、ほんまにマジで。やばいな。どっち？火吹いとる？やばいなこれ。ほんまやばいマジで。ほんまにやばいなこれ。ちょっとそこまでが理解してた。どうしようこれ。怖すぎるよ。バレますね。僕は、19だから。